はい、こんにちは、井上です。今日はうちからね、放送してますけど、昼間にね、今日は五目、鶏五目ご飯を作りました。以前にね、一回作ったことあるんですけど、今回はちょっとネットでいろいろ調べまして、なんかいい美味しい方法ないかなということでね、だしの入ったご飯を炊いて、そこに炊き込んだ火薬っていうんですか、具材を上に炊き上がったものに入れて5分蒸らして混ぜるっていう、別々にやるっていう方法でやりました。これね、かなりいい感じでべしゃっとなってない。なんかよくね、炊き込むのやるとべしゃっとした感じになっちゃいますよね。なんかちょっと割合が、配合がなんかうまいこといかないっていうのもあると思うんですけど、今回はそれをね、ネットで調べたの方法でやったら、かなりね、いい感じに全体にこうべしゃっとしてないっていうかね、いい感じで焦げの入ったご飯と具材火薬が混ざっていい感じにできましたので、それをご紹介したいと思います。まあ、それと一緒にね、味噌汁と、これからの季節ね、冷ややっこ、それと一緒に食べたのをご紹介したいと思いますけども。さて、特別給付金でしたっけ、何でしたっけ、そういうような感じでしたっけ。それのね、姉がお手紙が来たので、全部書類書いて今日送りました。まあ多分6月の半ば過ぎぐらいに届くんじゃないかなって、振り込まれるんじゃないかなとは期待してますけどもね。それとマスクも来ました。なかなかいい出来だと思いますよ。まあそれなりのものだと思います。まあこれからはちょっとね、暑いので使わないかもしれないですけど、また機会があったら使わせてもらおうと思ってます。まあね、コロナも少し収まって、皆さんも出歩くようになってね、東京なんかもデパートとかも開き始めて、この辺もショッピングセンターも全部開き始めましたけど、まだまだ、ね、油断できないのは確かなんですけど、ね、いつまでもそう言っててもしょうがないので、僕もちょっとショッピングセンターとか、まだ全体に開いてない時にね、先週行ったんですけど、やっぱりいいですね、なんかいろいろと、まあ、成城石井でちょっと買い物したかったんで、それ行ったんですけどね、やっぱりいいですね、街が活気があるっていうのはね。で、まあ僕も3ヶ月4ヶ月ぶりくらいかな、ショッピングセンターとか行ったのね。でも、もう今は全部空いてるんでね、またちょっとね、買いたいものもあるので、ちょっと服とか買いに行きたいなとは思ってますけどね。まあちょっとね、週末は避けた方がいいかなと思っているんですけど、まだまだ皆さん警戒してるようでね、そんなに混んでいないっていうのが現状らしいです。まだまだ皆さん警戒してるってことでね、そうですね、僕もそうなんですけど、そうだね、3ヶ月近くこもり生活していて、それに慣れちゃって、その楽しさをどうにか見出すことを覚えちゃって、その中でルーティーンでこう毎日食事を作って、家事をやってでいうことをやってたもんですから、それになっちゃって、なんかそれがちょっと居心地よくなっちゃってる。だからこれからね、まあテレワークの人もそうだと思いますけども、テレワークやってみたら、なんだ、会社に行かなくてもうちでできることもあるじゃんっていうことになっちゃって、1週間にね、何回かしか会社に行かなくなる人もこれから増えるんじゃないかと思うんですけど、まあちょっとアフターコロナで少しずつ少しずつ生活は戻ってますけど、今までの生活とはちょっと違うところがあるかなとは思いますね。はい、まあそんなので、そんななんだかんだで、今日はね、海の散歩を朝してたんですけど、その時はね、曇ってたんですけどね、でも波が多少あったみたいで、サーファーはものすごく多かったんでね、その写真、その映像とともに、今日の、Vlog アップしましたので、よろしかったら見てください。それでは料理スタートです。
鶏こもこを作ってみたんですけど、ちょっと作り方をね、ネットで見て、なんか良さそうだったんで、その作り方で作ったんですけど、ものすごい美味しいね。一緒に炊き込まない、煮たの火薬は後で入れて、5分間か10分ぐらい濡らして、一緒に混ぜるっていう感じですね。とてもいいです。味噌汁は今日は玉ねぎとわかめの味噌汁、シンプルな味噌汁です。ちょっと僕も大好きな、これからのシーズンはいやっこでしょう。薬味にみょうがと大葉とそれから小口ネギね、乗っけて消化で食べてます。これはうまい。別に気をつけないと、これはうまい。